平成30年7月28日、阿蘇市一宮町にある阿蘇神社で、国の重要無形民俗文化財に指定されている御田祭りが行われ、信仰行列が田んぼ道を歩き、豊作を祈願しました。阿蘇神社の御田祭りは、阿蘇開拓の神々が神輿に乗り、稲の生育状況を見て回り、豊作を祈願するというもので、春の辰栗祭、秋の頼み祭とともに、阿蘇神社三大祭りの一つです。正午前、道案内の猿田彦を先頭に、白装束のうなり、それに加代町に担がれた4基の神輿が続く、およそ200人の信仰行列が阿蘇神社を出発しました。うなりや神輿の信仰行列は、鐘や太鼓の音に合わせて、お旅所の1のおかりや2のおかりやへと向かいました。それぞれのおかりやでは、豊作祈願の神事が行われ、御田歌保存会の人たちが御田歌を歌う中、神職たちが4基の神輿の屋根に向けて稲の苗を投げましたが、神輿にたくさんの苗が乗れば豊作になると言われています。阿蘇神社のお田植え神幸式は通称御田祭りと呼ばれ、阿蘇神社最大の祭りで、阿蘇の農耕祭事として国の重要無形民俗文化財に指定されています。今年は阿蘇市手野を訪れているウィーン大学の学生も祭りに参加。加代町が着る法被を着て神輿を担いでいました。沿道には大勢のカメラマンや見物客が訪れて、古式ゆかしいのどかな時代絵巻を見物していました。